全身をタトゥーの男性が憤る、この見た目のせいで恋愛がうまくいかない。多くの女性は、僕のタトゥーを受け入れられないようです。ラッパーとして活動するブランドン・ピッピンが、輝かしいキャリアとは裏腹に、恋愛に関する悩みを吐露している。動画、全身に入れたタトゥーで恋人ができないピッピンは、クルーソントというステージネームで活動している。数々の楽曲を発表し、ラッパーとしてのキャリアを着実にしているピッピンだが、全身を覆ったタトゥーが原因で恋人がなかなかできないという。7年前からタトゥーを施し始めたピッピンは、現在までに身体、首や顔、頭皮にまでタトゥーが入っている。さらには金歯も入れたという。他のラッパーの真似をしてタトゥーを入れたものの、風変わりな見た目のせいで、あからさまに無視されたり、怖がられたりすることばかりだそう。そのため、何年もデートをしていないそうだ。ピッピンは自身のタトゥーを気に入っているといい、タトゥーを受け入れてくれる女性との出会いを望んでいる。